さん、ゆっくり霊夢だよ。ゆっくりマリカだぜ。今回はエラーゲームリセットをレビューするよ。なんか聞いたことがあるな。確かセガのゲームが擬人化されたとか。その通り、ゲームを擬人化した美少女たちで歴史を修正するゲームだよ。歴史の修正？この世界ではセガが全ての事業を牛耳ってるんだ。セガが？だからゲームが闇落ちしてるよ。なるほど、独創的な設定だな。それじゃあまずはプレイだね。視聴者さんはそのままレビューを見ていってくれよな。まずはストーリーのレビューだね。とにかく擬人化した女の子たちが可愛い。闇落ち前と闇落ち後で衣装が2種類あるのが嬉しいところ。ただし擬人化特有の自分のイメージと違う現象が起こると思うからそこは注意だね。ちなみに私はこのアウトランちゃんはブロンド美女だと思ってたよ。元がノリノリな上にそういうキャラがゲーム内にいたからね。ちなみにアウトランちゃんの性格やデザインはゲームで使われている車種が高級車だからっぽいよ。お嬢様な感じなんだよね。とはいえ、そもそもキャラらしいキャラが登場しないゲームもあるから擬人化するのも難しいよね。とはいえもちろん元ネタを意識しているからそこは安心してね。結構過激な衣装のキャラもいたりするんだけど、別に 2D の画面でしか見れないわけじゃないよ。そのあたりのレビューは後半でするね。ドルフィンウェーブの衣装に負けないくらいの衣装もあるよ。 3D で見て、初めてわかるようなやつだね。まず私が驚いたのはムービーの質だ。リアルな現実世界の描写もすごいが、仮想空間の全能感もすごい。ムービーに登場する女の子たちが華麗に激しく戦うのを見て度肝を抜かされたぜ。どのキャラが何のゲームなのか想像するのも楽しい。とてもワクワクする始まりだ。なんだが、まあこの世界は随分と悲惨なことになっている。警察が機能していないのは当たり前で、法律も無茶苦茶だ。しかもそれに自分の好きなゲームが加担しているとわかってしまうと、結構悲しくなる。本人は世界を良くしようと頑張っているからなおさらきつい。ゲームのコンセプト的に仕方がないことだが、ストーリーは重めだな。このあたりは個別ストーリーでさらに顕著になるんだが、それは後半に話すぜ。あと、今私たちは3章までクリアしているんだが、4章からいきなり難易度が上がって驚いた。こちらの戦力が4000くらいなのに敵が6000くらいだったから思わず声が出たぜ。プレイヤーのレベルがレベルキャップになってるからな。戦力の強化が難しいのは個人的にマイナスだ。属性とかである程度はカバーできるが、このあたりは戦闘のレビューで話すぜ。次は戦闘のレビューだね。開幕で不満点を上げるのもどうかと思うけど、不満点が開幕に関係のあることなんだ。このゲームでは5人のキャラを編成できるんだけど、基本的な戦闘でモデルが見れるのは1人だけだよ。シューティングゲームだから視認性の問題で1人しか表示できないのはわかる。でも、表示されるキャラは戦闘のキャラなんだよね。このゲームのキャラには役割があってね。戦闘に立つのはタンクの役割なんだ。つまり、表示されるキャラがある程度固定されちゃうんだよね。そりゃあみんな可愛いけど、できれば他のキャラにする設定も欲しかったかな。その代わりに必殺技に当たるバーストスキルの演出で彼女たちが見れるよ。バーストスキルの演出もムービーに負けず劣らず高クオリティ。テイレアのキャラでもスキルが普通に強かったりするから、ある程度好みでキャラを使えるのは高評価。闇落ち前と闇落ち後でチームを組めるのも嬉しいね。もちろん衣装だけじゃなくバーストスキルの演出も違うよ。ちなみにボス級の敵にも演出があるんだけどこれもいい。ただ確定のダメージを与えてくるバーストスキルは勘弁して欲しかったね。体力制だからこうでもしないと難易度が低くなるけど、シューティングゲームで確定ダメージはどうなんだと思わなくもない。あ、ちなみにオートはある程度弾を避けてくれるけど、レーザーに棒立ちで当たったりするから時々手動で避けてあげよう。オートの意味あるのかと思うかもしれないけど、性能が良かったらプレイヤーが操作する必要がなくなるから難しいところだね。このゲームには様々なキャラがいるが、このゲームはキャラをまんべんなく使わなくてはいけない。属性の相性が悪いと戦力差が2000とかあっても普通にボス級に負ける。逆に言えば戦力差をある程度事前の準備で跳ね返せるということでもある。それにキャラが可愛いから育成したり使うのにモチベーションが下がることはない。でもお手軽ではないな。お気に入りのキャラで無双できるようなゲーム性じゃない。戦略性があるのはいいが、ステージによって編成を変えたりするのが面倒って人には向かないかもしれない。スキップをするための条件に特定のキャラを入れたりしなきゃならないこともあるから、ちゃんと高評価の条件は見た方がいい。とはいえ新しいキャラを使うってことは新しい演出を見れるわけで、このあたりの良し悪しは難しいところだな。さて、このゲームのホーム画面はキャラを 3D で見れるんだけど、間近で見てもキャラが可愛い。もちろん触れば喋ってくれる。
それだけじゃなく、カメラモードで色々な角度からキャラを見れる上に、気に入った角度をホーム画面にできるよ。このモードで見て初めて衣装の細かさに気づいたりするからぜひ見てみてね。そして結構際どい衣装を着ていることに気づくのだ。特に闇落ち前アウトランちゃんの衣装はかなり凄まじい。涙とは言わないけど。いや、これ、大丈夫なのか？あ、ちなみにホーム画面のキャラはランダムに表示させることもできるけど、設定すればメンバーを固定できるよ。背景も変更できるみたいなんだけど、私たちが持っていないからどんなのがあるのか未確認だよ。そういえばカメラモードについてなんだけど、ある程度上には動かせるんだけど、下にはほとんど動かせないよ。中を見せない鉄の意志を感じる。信頼度を上げるとキャラの個別シナリオが見れるんだが、闇落ち後の話がやはり暗い。そりゃそうだ、闇落ちしてるんだからな。しかもリアルめな設定を持ち出してくるから描写が結構生々しい。ゲームに拒否権はないという世界観なのも生々しさに拍車をかけていると思う。それが好きなゲームだからなおさらやるせない気持ちになるのかもしれない。個別ストーリーを見ればキャラのステータスが上がったり特典があるんだ。太っ腹な仕様だと思う反面、見ると若干テンションが下がるのが困りものだな。ただしゲームのコンセプト的について回る問題だから難しいところだ。ちなみに個人ストーリーは報告書みたいな体裁なんだが、キャラの個性が出てる感じなので個人的には好きだ。解釈違いなこともあるが、これは擬人化の宿命だから仕方ない。こうして考えてみると仕方がない問題が多いのかもな。それじゃあ、想像に移るよ。ビジュアル面は文句なし、地味に同じキャラの衣装違いを編成できるのも高評価。ただし、ゲーム性とコンセプトは人を選ぶって感じかな。レトロゲーマーはぜひ触ってみてほしい作品だね。ゲーム自体のクオリティは高いが、ゲームコンセプト的にどうしようもない問題があるって感じだな。レトロゲームに詳しくない人だと盛り上がり方に差が出るかもしれない。万人におすすめできる作品ではないが、間違いなく高クオリティな作品ではあるから、興味を持ったなら触れてほしいって感じだ。今回はここまでだよ。これからも様々な成績レビューをしていくから楽しみにしていてね。高評価とチャンネル登録もよろしくな。また会おうよ、バイバイ。